先日もメールを読んでいただきありがとうございます。今日も質問があるんですけど、糖質オフダイエット流行っているので私もやってみました。そうなんですね。最初はすぐに2キロぐらい落ちたんですけど、そこから全く落ちなくなりました。そうなんですね。このまま糖質オフダイエットを続けても大丈夫でしょうかということで。そうなんですね。マッチョさん、2キロ落としたことすごいですよ。頑張りました。じゃあでもまだマッチョさんね、もうちょっとから体重を落としたいという目標があられるんじゃないかなと思うので、もう逆にマッチョさん、糖質取ってください。取ってください。それはなぜかというと、その理論をですね、ご説明しますね。こちらになります。こちら。そう。これですね。もうすぐにこれで準備ができますよ。ということですね、マッチョさん。例えば、ご飯とかそういう糖質ものを抜いちゃうと、もしかしたら他の肉類だったりとか、タンパク質系でお腹いっぱいになってる可能性があるから、カロリー的にもしかしたら上がってるかもしれないし、よく女性はですね、もうご飯抜いちゃってるから、いや、食後の甘いのがいいかなと思って、そこでチョコレート食べちゃったりとか、別のものを食べちゃったりする別腹で、あれで結局、体重落ちてなかったりするので、それよりはご飯を食べた方がいいので、その理論についてお話しますね。はい、では、なぜ糖質が必要かというと、これが、薪だと思ってください。薪だと思って、じゃあ薪が、体脂肪だと思って、痩せたい時は体脂肪を燃やした方がいいので、では、このままですね、実はこのまま火を例えば、薪持ってきました。そして、ってしても多分火つかないですね。で、じゃあどうするかというと、私たちやっぱり上に燃えるものですね。これがですね、これ糖質だと思ってください。で、この状態で、本当に火つけちゃったらまずいのでつけたとしますね。すると火がつくと思います。で、この状態でもうちょっとこうしっかり火を大きくしたいなという時はこうやってセンスでするとよくね火がこう回って燃えるかと思うんですけど、これがもう体脂肪と同じで、これですね。これが体脂肪、これが脂肪です。で、これが新聞しないのが糖質として、糖質がないとよく燃えない。で、このマッチになるのが実はビタミン B1 になります。で、先ほど言いました。これが風になるのがビタミン B2 より燃やしてあげる脂肪という時に結局糖質も必要だし、糖質があるとより燃える。でプラスビタミン B1、B2 があるとより燃えるんですね。でこれ食事の中でいうと普段肉とか魚だったりとか色の濃いお汁とかだったらよく食野菜を取ってあげるとより脂肪燃えるんですよ。だからバランスのいい食事でお菓子とかの、例えば果物とかを食べずにだけなくていい糖質ご飯食べたりとか、例えば玄米とかですね、そういうものを取ってあげるといいんじゃないかなと思います。はい、今ひっくり返らなくてよかったでした。私は今体脂肪だけです。そう。私はちょっと危ないところでした。ありがとうございます。血をつけてきて。そう、本当にびっくりした。はい、ありがとうございます。はい、じゃあマッチョさんまたメールくださいね。ありがとうございます。こういう